藻岩山の中腹と山頂をつなぐミニケーブルカーは今月11日、機械室から異音が確認されたことを受け、今日まで臨時休業が続いていました。札幌新高校社によりますと、点検の結果、異音の原因が判明せず、全館休業の延長を決めたということです。再開のめどは立っていません。また、麓から中腹までつながる藻岩山観光自動車道も通行止めを継続します。ミニケーブルカーは今年7月にも故障していて、およそ1ヶ月間休業していました。